私の名前は大貫弘之です。私は笠間にほど近い茨城県の水戸市で生まれ育ちました。学生時代は美術大学でグラフィックデザインを専攻し、卒業後8年ほど広告デザインの仕事に携わってきました。そして自分の手で残る仕事を作りたいという思いから陶芸家になりました。私は2つのスタイルで作品を作っています。一つは日本の書道に影響されたモノトーンシリーズ、もう一つは着物の柄のような花をモチーフにした歳時記と呼ぶシリーズです。皆様に私の作品を楽しんでいただければ幸いです。